本日のワインはこちら、どうもゆきおでございます。さあゆきおとワイン、今日もやってまいりましょう。灼熱のアビニョンからお送りしております。暑いアビニョン、暑いということで、今日もね、暑い灼熱の中で赤ワインを飲む、これがいいんです。アビニョンしてます。で、今日のワインなんだけど、ドメーヌペラキーっていうのかな、もうちょっとね読み方もちょっと分かってないんだけど、ドメーヌペラキさんっていう風に呼びましょう今回はね、はい、ペラキさんのリラックです。これですよ、リラックだねリラックっていう場所があるんだけど、これはもう本当今あのユキオたちがいるこの南ローヌの産地の一つで、まあ有名な産地ではこの、まあ、タベルっていうね、まあ、ロゼ、もうフランスの三大ロゼと言われるタベルっていう地域、これ絶対ソムリエ試験とかの勉強するときにやると思うんだけど、タベルっていう地区が今いるアビニョンの少し北西にあるのかな、北北西ぐらいにあって、そのさらに少し北にこのリラックっていう地区があるんですよ。このワインね、なかなか飲まないと思うんだよなかなか飲まないし、絶対自分では選ばない。でもこっちはやっぱり売ってるから、なんかそのなかなかね普段飲めなそうなワインを探しに行って、で今回はこれもねスーパーワインなんですね。スーパーのね、あのインターマルシェっていうスーパーで買ってきたんで、スーパーワインなんだけど、価格はね、9ユーロ、8ユーロぐらいかだったから、1100円から1200円ぐらいのワインなんだけど、まあ、それでこのねリラックっていうこの地名というか、あの AOC 名が入ったワインが普通に売ってるっていうのは、まあさすがですよね。すげえワイン置いてあるから、インターマルシェもふわってね。でやっぱりローヌに来たローヌのワインがこうずらっとあるからね、まあ、そういった地域の特色が出るのは面白いのかなと思います。さあもう飲んでみないと全く分かんないのでやっていきましょう。ユキオとワイン。色合いはまあしっかりとしてるね、やっぱね、濃い色です。まあ縁は少し若々しい感じだけどね、濃厚な色ですね。いいね、そうね、あのめちゃいい香りだね。なんかフルーティーさがやっぱあるかな。そんなめちゃめちゃ濃縮っていう感じの香りじゃないけど、そしてスパイシーで、まあブドウもね、グルナッシュとムールベードルっていうブドウなので、まあよりスパイシーさがしっかり出て、で温かみがある感じなのかなと思うんだけど、うん、シンプルだけど果実がしっかり感じられるかな。そんなに凝縮感っていうよりかはフルーティーさがある。あ、でもいい香り。あ、少しなんかタバコみたいな香りかな。燻製タバコみたいな香りもあるかな。うん。あ、果実もでもしっかりストーリングすると上がってくるね。ただジューシーさがあるかな、少し。いいね。少し野生的な感じもあって。うん。飲んでみよう。いただきます。美味しいね。あ、タンニンもまあ飲むとあるね。うん。あ、美味しい。うん。グルナッシュだからやっぱ少し柔らかい感じもあるんだけど、タンニンもあってしっかり飲み応えも感じるかな。でもやっぱこう質感ね、がやっぱ柔らかい感じだから、そうだね。飲みにくさとか全くなく、綺麗で丸みがあって柔らかい。でムールベドルとかがある分、少しこの野生っぽさが出るかもしれないんだけど、そこはでも前面には出てこないし、複雑味の一つになってるみたいな感じだね。いいね、すごくいい。あー、美味しいね。まあリラックの特徴が果たして何だって言われると毎日分かんないけど、でもこのなんかね、うん、結構しっかりまとまってる感じもあるし、うん、なるほどね。なんかやっぱスパイスの香りも強いね。スパイスとかなんか
ハーブっぽさもあるし、ハーブ、うん、そうだね、ハーブ感も出てくるね。あとちょっとオイリーな感じというか、ちょっとオリーブっぽさとかそういうのもあるし、すごく複雑でいいワインだと思う。うん、あー美味しい、いいね。この焼けるような厚さに焼けるような 14.5%、 素晴らしい、いいね。そして合わせるのは今日はチーズ、食べかけのモノプリのブリーだね。これかなりしっかり入って超安かったからね、すごいよね。ちょっとこれをいただきましょう。シンプルにうまい、うん、ブリーはシンプルにうまいで、うん、スパンと合ってくるね。スパンって合う、じわじわっとこうおーって合う感じじゃなくてスパッと合う。おいしい、おいしいわ、うん、美味しいよ。やっぱこういうシンプルなものたちのね、合わせ方が一番いいよね、うん。いやー、インターマルチェっていうスーパー行ったんだけどさ、まあまあ遠くてじゃあなんで行ったんだって話なんだけど、暑かったね今日も。でそこでこのねアーティチョークを買ったんだけど、まだ調理法を調べてないからやってみようってことで、ね、食べてみたいの一回アーティチョークね、すごいよね。まあこれも後で今日調理してみよう。さあ最後一口いただきます。うん、いや非常に美味しい。リラックス産地もなかなか飲む機会なかったけど、すごくいいね、まあ、本当にまとまりがある感じの、この作り手の作り方がそうなのかもしれないけど、でスパイシーさもあるし、すごく日常使いにはいいワインかなと思いました。はいね、いいワインだと思うよね。さあ本日ご紹介したワインは、ドメーヌペラッキさんの言い慣れてないペラキさんのリラック2019年、ヴィンテージは19年ですね、でございました。はい、それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。今日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、Twitter、Instagram の登録もよろしくお願いいたします。じゃあまたね、バイ。